はい、皆さんこんにちは。本日はこちらにお邪魔させていただいております。見てください皆さん、写真ビデオ OK の場所があるんです。あ、翼だ。翼、あんま遠くに行っちゃダメよ。おお、こっから全てが始まったんですね。これは翼の挑戦状だ。見てくださいこれ、本物です。若林、アディダス公認なんだ。なんだよ若林、アドミラルじゃないのかよ。おー、南葛だ。富士山もちゃんと見える。皆さんこれすごいですよ。岬くんです。わー、若林がハンドボール部と対決してる。しかもなんかぶっ倒れてるし。おー、これ感動するな。この丘から蹴ったんだよ翼が、若林邸に向かって。これすごいな。若林邸の前になんか酔っ払いが。ロベルト、あれこれ絶対犬のジョンに噛まれてんだよ。すんごいこだわり。そしてこれですよ、挑戦状。あの青い屋根の家って翼ん家じゃないの？あれだって翼のママだもんね。頑張っちゃおうよって。それじゃあの翼が友達作って頑張ってんだから、私も頑張って買い物行くわーみたいなやつでしょ。センスいいなこれ。よく昔さ、藤子不二雄展とか赤塚不二雄展とか行ってこういうジオラマがあって、すごいワクワクした覚えがあったんだけど、久しぶりですよ大人になってからこんなに胸がときめくのはね。ん？はっ、サナエちゃんだ。ドッキーン。お、これは美咲くんのボールだ。メッセージ付きですよ。これがいいんだよね、全日本でもコンビを組もうっていうのがね。集鉄も書いてるし、監督さんも書いてくれてるね。そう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 、俺も旅立つ、元気でな石崎亮。タキ君の字がこれへったくそだな。ロベルトノートだ。ここにいろんな秘密が書いてあるんだろうね。ちょっとこのディスプレイ勝ち回ってさ、盗めば俺も日本代表になれるかな。うわー、ブラックボールだ。来住シュートの爪痕。すげー。これはかっこいいな。で、このブラックボールがすごい気になるんですけれど。何何？持ち上げてみよう。めちゃくちゃ軽かったらどうしよう。お、新田くんだ。大好き。かっこいいな。お、美杉くんだ。大好き。超かっこいい。で、あ、こいつはどうでもいいや。佐野くんだ。佐野かわいいよ、佐野。わあ、松山くんだ。超かっこいい。ハイパーイケメン。わあ、これは、鉢巻きだ、よしこさんの。松山くんいいの？こんなところに展示しちゃって。これ大事なやつでしょ？みんなにお披露目しちゃっていいの？これ。だってほら、
見えないように真っ白の糸で、イタリア、イタリア、イタリア、アルゼンチン、アルゼンチン、アルゼンチン、フランス、フランス、変態だと思われるな、これ。あ、シュナイダーだ。かっこいいな。西ドイツ、西ドイツ、西ド、西ド。ツバチのユニフォーム、ピエール。これはナチュレーザー。そしてディアス。かっこいい。ビクトリーノだ。ダシルバ君のユニフォームはないのかな。シュナイダー、ヘルナンデス、ジノ、かっこいいな。ミハエル。ローズバスター。お、見過ぎくんだね。これ美咲くんか。サラドサンコ、松山くんです。その隣が、お、たけし。そして赤島津正雄と和夫くんです。陽一先生の机です。いやー、陽一先生、あなたのおかげでたくさんの友達ができました。本当に感謝してます。お、チビの銅像が机の上に飾られてます。いいね。チビはね、なかなかいい作品ですよ。もっと評価されてもいいと思います。なんせ最後まで打ち切りにならずにやりきったっていうところが素晴らしい。あれ、なんか僕の中学時代の本棚にそっくりです。こっちなんかいろんなグッズが飾られてますね。なんか聞き覚えのある曲が。なんだろうな、初めて聞いたような気がしない曲が。レーザーディスクとか DVD とか並んでますけど、そこにちゃんとテクモさんのゲームが並んでるっていうところに、高橋先生のね、愛情っていうか、ゲームを大事にしてくれてるんだなっていう気持ちが伝わってきますね。キャプテン翼2は僕にとっては本当に大切な思い入れのあるソフトになってます。こういうなんか感動的な話をしようと思ってるんですけどね、裏でね、なんか聞き覚えのある曲がずっと流れてるんですよ。カードが当たるゲームだって。スーパッサー、スーパッサー、頼むから児童だけやめてね。はっ、児童。松山君でございます。あぶねー。ありがとうございます。いや、汗かいちゃった。いや、面白いな、キャプテン翼展。想像以上に面白いですね。あれ、翼さん、何してんですか、そこで。物販です。ここに鳥かご T シャーツ。ここにも鳥かご T シャーツ。お前ら鳥かごは好きか。欲しいなこれ。わあ、姉子のビブス。鳥かごスマホケース。欲しいなこれ。おいら若林好きだから。ここにキャプツバの缶バッジが当たるガチャガチャがあったんでやってみたんですけど、当たったのがですね、こちらです。じゃじゃん、児童くんです。
いや本当に楽しかったです。キャプテン翼展、キャプテン翼っていう作品に巡り合うことができてとっても幸せです。ありがとうございました。Thank you.